はい、こんにちは、116インズです。新型コロナウイルスの影響で今季は開幕が遅れるとともにロースターのルールがかなり変わっているんですけれども、マイナーリーグが今年は開催されない可能性が高いため、 MLB 各球団は60人の選手から試合に出場する選手を決めていくということで、まずはその MLB の試合に出場可能な60人を今日各球団が発表しました。で、各チームのプールも見てみたんですけれども、あまりサプライズはなかったんですけれども、個人的にちょっとだけ意外だったのが、マイアミマーリンズのプールから加藤豪介選手が外れてしまったということですね。加藤選手はこの春招待選手としてマーリンズのスプリングトレーニングに参加していまして、コロナウイルスの影響でスプリングトレーニングが中断されるまで12打数3安打4四球の成績を残していまして、また加藤選手もですね、内野のいろいろなポジションを守れるということで、まあ、ユーティリティ性能も高いですので、60人プールには入るかなと思っていたんですけれども、まあ、今回ギリギリで落選となってしまったみたいですね。こちら加藤選手のツイートですけれども、昨日の時点では60人枠に選ばれたという連絡があったけれども、まあ、今日ロースターが変更となって外れてしまったということで、本当にですね、残念な結果となってしまいましたね。で、加藤選手といえば2013年ドラフト2巡目指名でヤンキースに入団した選手でして、ドラフト2巡目指名というのは日本人の選手の中では過去最高位での指名ということで、まあ、非常に期待も高かったんですけれども、マイナーではところどころつまずくこともありまして、まあ、特にシングル A で結構苦しんでいまして、なかなかですね、思うように成長できなかった期間もあったんですけれども、ただ徐々に適応していきまして、昨年はついにトリプル A まで到達しましたし、で、トリプル A でも打率2割7分9厘、出塁率3割8分2厘、長打率4割4分3厘、そして11本のホームランと、きっちりですね、結果も残しましたので、去年の時点でヤンキース昇格もあるかなと思ったんですけれども、残念ながら声がかかることはなくてですね、マイナーリーグ FA となって、マーリンズに加入したということですね。本当にですね、去年はメジャーまであと一歩というところまで来ていましたし、ヤンキースと比べればマーリンズの方がチャンスもありましたので、今年こそはメジャー昇格かと思ったんですけれども、まあ、今年のこういった状況になってしまって、で、さらに今回は62枠からも外れてしまったということで、非常に残念ですね。ではなぜ今回加藤選手は60人のプールから外れてしまったのかというところを説明しますと、実はですね、マーリンズは現時点で57人しか登録していないんですね。なので3人の空き枠がある状況なので、登録しようと思えば加藤選手を登録することもできたんですね。ただ今回の60人のプールというのは、ここに登録しないとチームのキャンプですとか、あるいは練習試合などの活動に一切参加できなくなってしまいますので、冒頭でも今年はマイナーリーグが開催されない可能性が高いというふうに説明しましたけれども、マーリンズのような再建中のチームは多数のトッププロスペクトを抱えていますので、そういった選手の成長の場もマイナーリーグの開催がないとなれば奪われてしまうわけですね。なのでそういったプロスペクト、たとえ今季メジャーに出場する可能性が低いようなプロスペクトだとしても、60人のプールに登録してキャンプや練習試合などに参加させて成長につなげたいという思いがチームにありますので、どうしてもですね、プロスペクトに枠を割かなければいけない関係上、加藤選手のようなマイナー契約の選手に割ける枠っていうのが減ってしまうんですね。で、今回マーリンズは元ソチオリンピック銀メダリストで現在野球に挑戦しているエディ・アルバレスという選手を60人のプールに追加しているんですけれども、このアルバレスという選手も加藤選手と同じように内野のポジションを複数守れるというタイプの選手ですし、また現時点でプールには追加されていないんですけれども、ショーン・ロドリゲスも追加する見込みだというふうに報じられていますので、残念ながら加藤選手はこのユーティリティの競争で敗れてしまったということになりますね。で、気になる加藤選手の今後なんですけれども、他球団への移籍はちょっと絶望的な状況かなというふうに個人的には思いますね。加藤選手は現時点でメジャーリーグのプレーの経験がないですし、またマイナーも今年開催されない見込みですので、他球団がユーティリティのデプス要員として獲得するにはちょっとアピールポイントが弱いなという印象ですね。で、ご本人のツイート見てみると、とりあえずはマーリンズに残るそうなので、今後ですね、2回目のスプリングトレーニングや、それからシーズンが始まって故障者や不審の選手が出てきたら、もしかしたらプールに追加される可能性はありますので、ここのわずかな可能性にかけるといったところですかね。非常に難しいとは思うんですけれども、ただすでに加藤選手はドラフト2巡目指名という、まあ、日本人の中で最高位の指名ということで、まあ、その時点でかなり難しいことをやってのけているわけですし、またご本人のツイートを見る限り非常に前向きに状況を捉えているようにも見えますので、この困難な状況を乗り越えて、ぜひですね、メジャーリーグの舞台にたどり着いてほしいなと願っております。ということで今回の動画は以上としたいと思います。また今後もですね、MLB に関する話題を皆様にご提供できればと思いますので、よければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。